痩せたいけどとにかくどのダイエットやっても全く続かない。一日も早く痩せたいけど何やればいいかわからない。食べること飲むことが大好きで食事制限なんか絶対できない。ストレッチ運動する時間がない。そんな方向けに無料のメールマガジン毎日配信してます。ズボラでも 120% 継続できるダイエットの考え方。ストレッチや運動の時間を1分も作らずにストレッチを習慣化する方法。食事の量を減らさなくても痩せれる、そんな食事管理の方法。巷で話題の健康ダイエット本の解説。それを無料のメールマガジンで毎日配信してます。よくあるメールマガジン登録したら何かをすぐ売られる。そんなことは絶対ありません。そして文字を読むのが苦手、もしくはメールマガを読む時間がない。そんな方向けに無料音声Voicyではメールマガを音声で配信してます。時間がないフルタイムで働くお母さん、忙しい主婦の方でも家事をしながら移動中にながら聞きできます。だからそもそもメールマガを読む時間、音声を聞く時間すら作らなくていいんです。そしてVoicyのコメント欄、とにかくズボラの皆さんで盛り上がってます。無料音声Voicyでいただいたコメントは僕が声で読み上げて返信しています。絶対に損させないので無料メルマガぜひ登録してみて、お時間があればぜひ無料の音声Voicyも聞いてみてください。一緒にダイエット頑張りましょう。